携帯壊れてきた。携帯壊れてきた。携帯壊れてきたかもしれん。携帯すごい風。今みんなが見てる映像はテレビクルーも近づかないとこです。テレビクルーもマジくせ。すごいですね。どれぐらい吹いてんだろう。時折ね、俺の拠点でもよろめくレベルだから20、25、22、それぐらいのレベルあってもおかしくない。昼前には九州上陸。海沿いだからね、街中はまだ全然立ってられたんだけど。ヒュートン大丈夫？携帯もうこっちしか向けないもん。いや、めったに感じれないから目いっぱい体で受け止めて帰りたい。ユートン、こうやって持てる。手で左でそれ置いて、そう支えながら。雨が痛い。聞こえるかなそれ。痛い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 。のりちゃんあれ着てるけど、俺地肌に当たってるからめっちゃ腕も痛い。雨なのか海のあれなのかわからんもんがいっぱい飛んでくるわおいちゃん楽しんどるやろ。あいたたたたたた浮いてきたよ。まだこっからやぞ。こっからやぞ。こっからよいしょ。雨まで降ってきた。さらに女性とかだったらもう立てないね。女子は無理やと思う。俺デブだから言ってるけど、マジよろめっかんね。来た。
イキャスのタグが女子アラサーになってる。ツイキャスのタグが女子アラサーになってる。女子アラサー。来たー、来た。来た。いやー、みんなにも知ってほしいからね。今台風で人が来れるところで最も風が強いと言っても過言ではないところ、同じように九州南部、大隅半島や宮崎県も南部もね、非常に雨も強くて、いや、こっからだから、こっからが台風の愛だから、まだですよ。こっからがじゃあ、こっからが台風が最も来るところだから、台風を受け止めないと中途半端はダメだ。ニュートンどう？すごい。人生初ですね。人生初。こんなのはしょっぱい。海は荒れてる荒れてる。もう岩の打ちつけ方がさっきよりね高くなってきてるから、いよいよ風が強まってきた証拠です。風も潮位もね、目の前の岩を見ててもらったら分かるんですけど、うわっとうわ何度も説明しますが、現在ですね、鹿児島県は薩摩半島南西部枕崎市海岸沿いから追加生放送中でございます。なんかカメラ壊れてきた。もう無理。ここまで
ああ、ひどい。でもここまで来るようになってきたね。うわ。今台風どの辺まで来ただろう。今もう7時だけどあと2時間ぐらいじゃない？昼前か、まだか。うわ、もうきつい。どんどん風が強まります。真っ暗さんでもう前が見えなくなってきた。いよいよ台風がもうすぐそこまで。これ雨粒で見えないだけだから、潮と風ともうきつい。マジで立ってらんねえ。ちょっといやー、こっからが入ったから台風の気持ちがわかる。台風の気持ちが台風の気持ちが台風のいかん。マジ立ってらんない。俺やばいね。ダメ。いよいよ台風18号、もうすぐそこまで来たのが分かる。時間を追うごとに地震まであった。関東でだからそこに上陸する。うわー、すごいね。もうなんか家がやばい。画面がもう壊れてきた。まあ雫がついてるだけだけど、今ね、鹿児島県の枕崎、台風に今近いところだと思う。一番すごい風。
時間が経てば経つほどね、当たり前だけど吹きつけます。おお、もう雨がもう真横も定規みたい、定規突き刺さってくる。いや、九州の人にとってはね、なんてことないかもしれないけど、やっぱりおふわ、そりゃテレビクルーも中継しないわ。やばい、やばい、まああかん、これとんでもない。海、この後に及んでさ、海見せろとか、お前こんなんだからマジでマジ見えねって、息できねえんだから。うわ、風でカメラが右にさグッていかれんだよ。踏ん張ってても、風今日一来たね。放送開始し始めてからよりも明らかに強くなってるのが分かる。風が、空がさらにうなりだした。ポールがなんか風で揺れるようになってきて、ヒュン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 音鳴り始めた。最初鳴ってなかったのに、さらに上空の風が強まってきたと思われますね。台風の進路、ここ台風の進路はここです。ここです。カメラ壊れて内カメにできないのよ。触っても反応しないの、内カメにしたくても。こんなんや。もうなんかカメラがバグりおる。ちょっと待って、カメラがおかしい。ヘルメットの意味も全くないもんね。トピックがついたり消えたりする。これ風の音です。しかも風防マイクにして服の中に入れてこの音。もうマイク取ったらもう何も聞こえない。多分そう
イヤホンマイクにスポンジつけて二重にして服の中に入れて、これです。実際外はもう抜いてみようか。一回抜いてみますよ。死にかけた。すごいね。向こうに誰か立ってる。うわー、立てないんだ。どんだけでかい人間立っとんじゃ。動からすぎやろが。すごい。おお、うわー。今日一の壁です。今日一の。またさらに強い風がこうしそう。いや、本当にギリギリ、もうこれ以上行くともう無理だね。マジで限界ない。台風18号本気出してきやがった。そろそろ近づいてくるよね。どの辺まで来た。あれは岩、影は人じゃない。岩。
暴風域はでも2時間前ぐらいからもう入ってるから。まだ荒れるか。いや大丈夫。鍛えてきてるから俺は。いやー、風が今日一番強いね。なんかもう前本当なかなかみんなに伝わらないかもしれないけど、マジで立ってんのもしんどいから。ちょっとベンチでおにぎり食べよう。ちょっといかひや
壊れたかと思った。ちょっと待って、うまいことこれ利用する。ちょっとみんな避難してきた、小屋裏に。小屋裏にみんなまだ逃げないもんね。こっからだもんね。頭痛してきたもん。これ避難、俺ら的避難、俺ら的避難、これ。うわっ、全然避難ならないね。ちょっと見ててくれる？これを持って風の強さアピールする。風よけ？風よけね。レースかぶらなければ大丈夫。聞こえるかなこれ。聞こえます？ OK です。これ意外にこのイヤホン持つね。もうぶっ壊れたかと思ったんやけど、塩も入るよしや、水も相当濡れとるし、これクリアに聞こえる。これ防水なん？このイヤホンは。おいさん満喫しとるよ。相当楽しそうだもん。生き生きしとるわ。心霊の時より生き生きしとうやん。雨のね、雨か海の水か知らんけど、鉄砲みたいで耳の鼓膜が破れそうになるよね。耳が痛い。やっぱすごいね。これ持って風の強さアピールしてみてください。傘の死にかけのやつで今から風の強さをアピールしてきてもらう。何しようおじさん。脱ぐんかい。意味ないやん。濡れたがり。車びちょびちょになるって。もう豚何しよう。意味ないやんそれ買った。おい豚。なんスタッフが美味しく持って帰りました。いや美味しく関係ねえもらえよ。物撮り OK です。ちゃんと物撮りされとった。またまた行く。台風の日に T シャツ1枚どれいけんねん。それは登るの？あんなとこ引っかかってから棚取り行きよう。棚取り行きよう。
取った取った。楽しそうやな。よし。いろいろと楽しそうですね。楽しかったですか？いやー、傘の原型がないね。いいですね。体調悪いもん。塩食いすぎた。もうね、結構近づくのやばいね。もう帰れるか不安になってきたもんね、これは本当に車まで。防波堤にいるある木っていうのは潮とかを街中に流さないために暴風林となってこうやって生えてたりもするんだけど、そういう木すらもへし折れるから風が強いっていうか、もう道中の木が折れてたりしてた。寝込みますよ、そんなことしてると。確かに可能性はあるよね。今鹿児島県の薩摩半島の枕崎の海岸沿いです。今台風に一番近いと思われる場所かな。もうトピックが削れちゃってさ、もう今ちょうど台風が最接近するかもしれない。さっき枕崎暴風入ったってニュースで言ってた。でも今回台風って台風の本体の後ろ側にも活発な雲あるから結構怖いんだよね。もう宮崎とかの方とかもう高速道路走れないから、北に行くためにはもう熊本経由じゃないといけないし、まあ俺はさ、海のないさ岐阜県出身なんだけど、それで台風マニアで気象好きなんだけど、やっぱり九州でまだ水揚げされてない、つまりは上陸してない台風を直に味わうとやっぱ違うね、海岸沿いでね。やっぱり何が違うって強い風がずっと吹き続ける。それが違う。すでに強風。これがやっぱり南の島の台風なんだなっていう。まあみんなにはね、ネット生放送だからできるバカ、こんなのは公式のテレビとかで来ないから危ないし、怒られたら大変だからね。だからこそ我々ができるバカで最善をちょっと見てほしいなっていう。すごいね、我々車までどうやって戻ろうっていう、こっからすげえ離れてるのに歩いてここ行かなきゃいけないっていう。それがちょっとね、また飛んなきゃいけないのよ、あそこ。傘差した映像はこの枠っていうか前々枠にあるから、よかったらね見てください。傘作ってる人にね怒られる放送です。
1秒で壊れた。もう30分ぐらいで目に入る？マジで。ちょっと今ね、見えないんだよな、その台風の動きが。結局どういうコースたどったか分かんない。多分俺は南寄り通ったんじゃないかなと思うけど。枕崎直撃？結局コース変わってないのかな。ほぼほぼ近く。風向きはまだ変わってない。ずっと寒いか。のりちゃんこんなんだよ。メガネ拭いてもどうしようもないからメガネ取ったら六角エイジみたいになっちゃった。めっちゃいかついっていう。ここはね、屋根があるからまだいいけどね。言うとこれかぶった方がいいよ。使っていいよ。危ないもん。はよ中継しろやってやつ、お前が乗るまで来たから見てないからって言って中継欲しがるのやめろよ。こっちは夜中からやってて、お前さっきまで2時間30分外に出てんだからよとか、今も出てるけどさ、お前が朝飯母ちゃんに作ってもらって食ってる間にさ、卵食ってる間にさ、終わったからって言ってさ、欲しがってんのやめろよお前。だったら映してください、石川さんよろしくお願いいたしますだろ。なあ、お前が母ちゃんの朝飯食ってる間に終わっただけじゃねえかよ、クソが。なあ、違うんかよお前。 NR 入れてんのに見逃してるってどういうことなんだよ、クソが。 NR 外せよ、そんな中途半端な NR 入れるぐらいだったらよ。おい、気軽に NR 入れてんじゃねえって殺すぞてめえよ。あ、おめえよ、じゃあ枕崎で同じこと言えんのかよ。なあ、台風18号来てる枕崎で同じこと言えんのかっつってんだよ。おい、あ、枕崎で言えんのかよ。気軽に入れてんじゃねえぞこの野郎。やばくない？テレビで枕崎から中継してる。いや、テレビはやばい、すごい。うわ、テレビは建物の中だからこれすごい。統一だね。どんどん統一になって更新していく。すごい。来てよかった。ゆうとリスナー来てよかった。来てよかった。これ味わえるなら来てよかった。やっぱ自然ってすげえわ。
人間じゃかなわないわ。自然ってすげえ。だってこの台風だって何百キロって言って何千キロって言ってはるか南でできて熱帯低気圧から台風になって渦を巻いて、だってさ何もないところから雲が湧いてさ、その雲がさ中心を作って円を巻く、円を作るんだよ。巻いてくんだよ雲が。意志があるわけじゃないのに。まあそれコリオリの力っていうので巻くんだけどね。でそれがさ高気圧や低気圧気圧配置によって